サッカーファンの皆さん、こんばんは。ヒョン・カビラです。まもなくエキシビションマッチが始まります。アビスパ福岡対横浜マリンス、生中継でお送りいたします。スタンドには大小とりどりの旗が揺らめいております。サポーターの声援を受けてアビスパの選手がピッチに出てきました。ホームのアビスパ福岡、スターティングイレブンは山下、オビク、パブロ、石丸、中原井、篠田、梅山、古部、森、バスケス、塚本。続いてアウェーの横浜マリノス、スターティングイレブンは川口、井原、大村、鈴木、ガヤ、上野、三浦、野田、バルディビエソ、ジョー、サリナス。さあ間もなくです。さあキックオフです。パブロ、ドリブル突破、シュート、これは惜しい。一人で持ち込む、シュート、コーナーキックです。さあアビスパ、このコーナーキックを大切にしたいところ。カレー山下、ゴール山下、やりました。アビスパ先制のゴール、サポーター大喜びでしょう。スロー VTR で見てみましょう。バルディビエソ、一人で持ち込む、シュート、ここはこらえてほしい。右からのコーナー、シュート、バスケス、中原、三浦、速い展開です。シュート、オビキ、ゴール、オビキ、体を張ったプレー、アビスパ追加点のゴール、歓喜の渦のサポーターたち。スロー VTR で見てみましょう。キーパー及びません。もっと両サイドを使うべきだ。三浦、一人で持ち込む、左サイドに流して、シュート、ゴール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 、サリナス、やりました。マリノス追撃のゴール、相手チームはがっくりです。さあ気になるシーン見てみましょう。さあ一点返して、スタンドはもう、山下、一人で持ち込む、シュート、ゴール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 、山下、ビューティフル。アビスパ追加点のゴール、声援鳴りやまず、素晴らしいプレー。さあ気になるシーン見てみましょう。守りが甘いですね。前に出して波状攻撃か、シュート、井原、山下、ミドルシュート、バルディビエソ、細かいつなぎです。ここでシュート、ゴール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 、
でしょう。もう一度ご覧ください。近本反応するも及びませんでした。パブロ、山下、一人で持ち込む。中払い、グラウンダーで流した。いい形だ。山下、中にシュート。どうして外すのか。オムラ、ここで笛です。前半終了、アビスパリード。サイドを走り込んできた。そこに出して、いけ。キーパー真正面でした。山下、細かいつなぎです。いいパブロ、ゴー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 。パブロ、いい位置取りだ。アビスパ追加点のゴー。歓喜の渦のサポーターたち。さあもう一度見てみましょう。自由にプレーをされてますね。バルディビエソ、ミドルシュート。時間がなくなってきました。右足でコントロール、シュート、ゴー。相手チームはがっくりです。さて VTR の用意ができました。パブロ、ここはカット。さあ世界のサッカーに近づくためにここで奮起してほしい。踏み込んだ。ゴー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 。バルディビエソ、この時間帯でやっと追いつきましたね。マリノス同点のゴール、声援鳴りやまず。素晴らしいプレー。さて VTR の用意ができました。どこに展開していくのか。ロスタイム突入。ここでシュート。ここはコワイト、シュート、ゴー。カリナス、右
キーパー反応するも及びません。上です。試合終了。マリノス勝ちました。